こんにちは。本日は JR 鹿児島本線の瀬高駅に来ています。九州新幹線が開通するまでは、1時間に 1.5 本程度特急が停車する駅でしたが、現在は特急の停車はゼロになりました。整備新幹線の並行在来線に当たりますが、この区間は経営分離されることなく、引き続き JR 九州による運営が続けられています。その点では、第三セクター運営となった区間に比べれば、良いのかもしれません。しかし、地域の人口減少とモータリゼーションの進展という、日本中でありふれた現象に加え、特急が停車しなくなった駅が、いかに寂れていくかを、示す例となってしまっています。今日は、瀬高駅の現状を見ていくと同時に、いかにして地域の公共交通機関を守り、利便性を保っていくかを考えていきたいと思います。駅舎入り口から駅前ロータリーを見てみます。綺麗に整備されたロータリーですが、人気はありません。詳細な時期は不明ですが、夜間帯にはイルミネーションが行われています。駅舎内には、自動券売機、緑の窓口、自動改札、待合室、案内所があります。まずは一旦改札を通って、改札口の中を見ていきます。こちらは改札入ってすぐの上り線乗り場です。ちょうど下り線を貨物列車が通過するところです。かつては2面3線の駅でしたが、特急が廃止となったため待ち合わせがなくなり、2番乗り場が廃止され線路も撤去されています。続いて下り線乗り場へ来ました。2両編成の電車、区間快速八代駅が発車するところです。乗った方はゼロ、降りた方は10名ほどでした。続いて上り線から各駅停車鳥栖駅が発車します。日中帯は多くの電車が鳥栖止まりとなっており、博多へ行くには乗り換えが必要となっています。こちらも2両編成です。日中帯の各駅停車快速の旅客数であれば、2両編成で十分なのでしょう。両方向の出発を見届けて、次の電車の時刻を確認しようとしましたが、下り線乗り場の時刻表が見つかりません。ホームの隅まで行っても見つからず、諦めて改札口方面へ戻ろうとしたところ、時刻表がありました。階段の壁に時刻表を見つけました。字が小さくて見えないし、足元は階段で安定しません。コストは安いのでしょうが、利用者のことを考えていない、不親切な時刻表だと思います。エレベーターやスロープを設置して、バリアフリー対応をしたように見えても、使いやすい駅にはなっていません。改札の外へ出てきました。まず待合室を見ていきます。椅子と飲料の自販機のみの待合室です。以前このスペースにはキヨスクがあり、お土産や雑誌なども買うことができましたが、いつの間にかなくなってしまいました。お土産の需要などは、長距離客の多い特急停車駅だからこそのものであり、特急が廃止されてしまった以上、消滅は自然な流れなのでしょう。次に自動券売機を見ます。自動券売機では短距離切符のみ購入可能です。南は熊本県の新八代駅まで、北は同じ福岡県内の水巻駅までに限定されています。これ縁の駅、例えば小倉までの切符は緑の窓口での購入となります。その緑の窓口です。見ての通り、この時間帯、駅員不在になっていて、いわば半無人駅となっています。2020年3月14日より窓口営業時間を大幅に短縮。日中帯は、緑の窓口とともに改札口も無人となりました。駅員不在中は、発車案内のディスプレイまで非表示となっています。むしろ、駅員が不在時だからこそ、ディスプレイを遠隔管理して利便性を向上させてほしいものです。JR 九州は、運行状況を表示するアプリを提供していて、改札口にはそれを表示したタブレットが置かれていますが、
残念ながら字が小さくてほぼ見えません。一部不具合はあるものの、アプリ自体は悪くないものなので残念です。日中の駅員不在時間9時から15時に合わせて駅の案内所がオープンしていますが、駅員ではないので切符の販売はしていません。戦術の通り、自動券売機は短距離専用のもので、駅員不在時は長距離切符の購入ができません。これに関して気になるものを見つけました。こちらは瀬高駅所在地の宮間市のホームページです。市へのご意見というページに瀬高駅の無人化についての意見と市の返答が掲載されています。要点だけ抜粋すると、瀬高駅は日中帯に駅員不在で不便、渡瀬駅のように市が窓口業務を行うことはできないかという意見に対して、市側も同意見だが JR 九州に拒否されたとの内容です。なお渡瀬駅はいわゆる簡易委託で観光協会が切符販売を受託しており、日中を通じて窓口で購入が可能です。 JR 九州によって無人化され、市が業務受託した渡瀬駅の方が半端に JR 駅員がいる瀬高駅よりサービスレベルが高いという皮肉なことになっているようです。そこで実際に JR 渡瀬駅を見に来ました。渡瀬駅の駅舎内です。見ての通り窓口が開いています。窓口の右下には渡瀬駅管理委託発売所のシールが貼ってあります。営業時間については平日8時から18時半と休日8時から18時と書かれています。夕方閉まるのがやや早い気はしますが、日中帯を通じて窓口で切符を購入することができます。ただし JR 九州に問い合わせたところ、指定席の購入は不可、乗車券も近距離もしくは九州管内のみとのことで、その機能にはかなり制限があることがわかりました。また渡瀬駅は改札口は簡易スゴカのみ、自動券売機も無人駅仕様の簡易なものでした。この状況を見ると、確かに日中を通じて窓口が開いているとはいえ、購入できる切符には制限があり、駅そのものも無人駅仕様であり、現在の瀬高駅より良いものだとは思えませんでした。ではどのような形が望ましいかを考えてみます。最も望ましいのは JR 九州が日中を通じて職員を配置してくれることですが、これは無理でしょう。これ以上の人件費をかけることを JR 九州が承諾するはずもありません。事前の策を考えます。緑の窓口が閉鎖されている日中でも遠距離の切符が買えるように、高機能な自動券売機の導入を提案してみてはいかがでしょうか。 JR 九州は費用負担を渋るでしょうが、駅員の配置時間増よりは可能性のある案であり、財政援助しても良いのではないでしょうか。そして中期的に必要なのは無人駅化の流れに備えておくことでしょう。昨今のコロナウイルスの影響で鉄道会社の経営状態は相当悪化しています。今後無人駅化の流れが加速度的に進むことが予想されます。宮間市のホームページによれば、 JR 九州は瀬高駅の完全無人化を一旦は拒否しているわけですが、いずれ無人化されてしまう可能性は決して低くありません。2018年に無人化された駅の事例として、1日乗車人員は式戸駅1066人、大分大学前駅1639人です。対して瀬高駅は1081人。数字から見るといつ瀬高駅が無人化されてもおかしくありません。このまま放置すれば突然無人化を宣告されて、ただ呆然と駅の無人化サービス低下を受け入れることになりかねません。無人駅化の動きに備えておかなければなりません。しかし楽にこれを駅の運営について JR と自治体が協力する好機と捉えてはいかがでしょうか。JR 側は経費削減をしたい、それどころか財政援助が欲しい状態です。その意向を逆手に取り、財政援助と引き換えに自治体の意向を反映していくことができるのではないでしょうか。私が提案する新しい駅の姿は、1、高機能な自動券売機を設置する。2、1を条件に JR 九州による駅員配置の終了を容認する。3、窓口での切符販売は簡易委託方式で行う。簡易委託では取り扱えない切符については
自動券売機仕様のサポートを行うことで購入を可能とする。今や高機能の自動券売機があれば買えない切符はほぼない状態にまでなっています。問題はその使い方があまりに難しいことですが、使い方をサポートする人がいれば窓口での購入に準じた使い方が可能でしょう。以上、本日は世田谷駅をご紹介し、改善策として試験を申し上げました。新幹線の開通、特急の廃止、モータリゼーションの進行、地域の少子高齢化、人口減少など、向かい風はたくさんありますが、それでも、向かい風に身を任せることなく駅並びに周辺地域が活性化されることを願っております。駅の無人化と利便性の低下は至るところで頻発している問題です。その解決策は、従来の、民間は民間で、という発想のもとでは限界が来ていると感じます。長くなりましたが、最後に余談を2つ申し上げます。駅の改札外にあるトイレです。昭和中期の遺物のようなトイレで、男子小便器は外から丸見え、他はもちろん和式です。そのせめてもの対策として、駅ホームのトイレをご使用くださいの掲示がされています。トイレ改装の予算はなくても、看板一つで最低限利用者の利便性を図っている、現場レベルの良い対応だと思います。もちろんこれは当座の措置であって、駅を人の集まる場所にしたいのであれば、このトイレは早急に全面改修されるべきです。余談その2、世田谷駅は、1987年に廃止された国鉄佐賀線の終点だった駅です。佐賀線の車止めの跡やホームの跡が残っています。これらの遺構を示す看板や写真の展示などは全くないのですが、大変もったいないことです。地元の人には何の価値もないかもしれませんが、価値を見出す人は確実にいます。駅の活性化のため活用していただきたいと思います。この動画はこれで終了です。最後までご覧いただきありがとうございました。